みなさんこんにちは、リアンです。最近一巻張り全然してない、ほんまマジしてなあかんって思ってるんですよ。一巻張りほんまにやりますね。それではやるぞ今日は名古屋帯を手作りしてみようと思います。それでなんでかっていうと、皆さんお家にないですか？お宮参りの時のかけて、赤ちゃんにかけてあげたやつ、こう抱っこしながらここにこうやってかけてあげたやつ、こういうのないですか？こうやってかけてあげたやつあるでしょないか、最近しないか、捨てるに捨てられない、こういうやつ、ここに台って書いて、お宮参り、お宮参りの時に使ったやつで、一貫張りのバッグと帯か、お子ちゃんの大きい長襦袢で帯と便利がま口のバッグにするか考えて、今便利がま口夢中やからそっちですることにしました。こういう昔のやつで生地が足らないやつのを想定して作ります。本当はざーっと帯5メーター分ぐらい、単幅で5メーター分ぐらい続いて同じ柄であったら作りやすいんですけど、子供のお仕立ての分そんなにないと思うんですよ。あまり子供のほどいたことないからわからないんですけど、お太鼓して見えるところとお腹の胴回りと手のとこだけこの模様が出るようにして、あとはこの中の八掛け使おうかなと思って、もう色もバッチリ揃ってるから、これとこれを使って帯を作ります。だから今日やるのは、こう長い5メーターの生地にどうやってレイアウトしたかっていうことと、あとダーッと縫うっていうのをやっていきたいと思います。では用意するものはこちら、名古屋帯を作ろう。出来上がり寸法385cm×30cm の予定です。用意するものは512cm×35cm、 35cm っていうのは反物の幅です。接着芯は 500cm×34cm です。この長い布のない場合は次のページのように剥ぎ合わせてみましょう。黄色い文字は私が使ったサイズです。基本的にブルーの文字の方をおすすめしています。布が少ない場合の配置の仕方と今回の接着芯の切り替えたところです。ピンクの色が表に出したい模様のあるところ、緑のところは無地で切り替えました。帯を結わえた時に見えるところがピンクのところになります。手先の部分、ピンクのところが22cm、 その次が95cm、 その次が275cm、 こちら 108cm はお太鼓の折り返し分になります。接着芯の継ぎ足した場所はこの辺りになりました。縫い代は2cm で、各パーツの寸法を取り直したところがこのようになります。ここの幅は単幅で 34cm です。模様のところ26と 275cm、 無地のところは 99cm と 112cm ご用意ください。動画では少し短かったので15cm 長くしたサイズにいたしました。では早速作ってみましょう。布をここ 115cm のところを軸にして、中表にしております。これがお太鼓の裏になります。そうするとこうなります。折り返した図です。両サイド 2cm の縫い代で縫っていきます。その次は手先の部分を作っていきます。手先のこの辺りを中表に半分に折ってください。そうすると図のようになります。半分にずっとお太鼓の付け根まで折って、ここ10センチだけ縫わずに開けておいて、紐を挟んで2センチの縫い代で縫いました。それでは返していきましょう。お太鼓の角のところを少し切ってから返します。胴回りの紐を引っ張って返すと書いてありますが、私はうまくいきませんでした。そして紐を切り離し、手先ここですね、ここを2センチ中に折り込んでかがります。ここの縫わなかった10センチは手縫いで閉じて貫抜き止めをします。続きは動画をご覧ください。はい、ということで用意するもの分かりましたか？では早速いつもの通りほどくとこからやっていきます。
マスク、ちょっと最近流行りのベージュピンク、顔の肌色に馴染みの安いやつを買ってみました。そしてここ見れね、今日紙袋、これバネクリップにかけ針ぶら下げてあります。このバネクリップをここにがっつりつけて、でかけ針で、ここにポイポイゴミ捨てれるようにゴミ袋、そしてはじきルーペピューとチョキチョキバサミね。あ、曇る曇る。でやっていきます。これね、マスクにしないと私鼻水ジュルジュルになるからね。で昔の着物は大概糸が柔らかくなってるので、バリバリっていけたらいっちゃう。でも生地も弱くなってると思うので、まず様子見ながらちょっとずつ取っていくよ。私ね、去年12月ぐらいの動画でまつげの育毛剤使ってるお話したんですけど、どう？まつげすごい伸びてきた。で最近ちょっと眉毛にも塗ってみてる。眉毛も貧相になってきたからね。ということでどんどんやっていきます。まずここら辺の端っこ、だいたいこの襟のとこからほどいていくのも皆さんご存知よね。私一緒にやってるからね。素材なんやろね、綿絹ではないね。絹の着物の場合は絹糸使ってることが多いので、絹糸すぐもろもろになるから切りやすいんですけど、綿のやつって糸、綿の糸ですね、綿の糸使って、あ、弱いな、綿の糸使ってると絹糸ほど弱っちくならないんですよね。でかけ針止めて引っ張ってやっていくんやけど、あ、手でちょっと抜ける。あ、ハスケループいらんわ、ガンガン、あー大惨事、私がぶつかって、よいしょ、はい、ガンガンほどける。いや、もう糸ばかりになってますね。このね、生地珍しくオリンピック模様な、動物たちがオリンピックの子供たちと競技しているという、まあなんとも可愛らしいやつで、本当は去年ね手に入ってたらオリンピック、一昨年去年ぐらいでオリンピックでよかったんですけど、次のオリンピック4年後やけど、また3年後日本ではもうないと思うし、今気持ちが盛り上がってるから、私オリンピックじゃなくてもこの着物が可愛いからこれで作ります。コットーグランデっていう骨董の人、西洋とかドールとかなんか骨董関係のフェスに出ることになりました。だ直前にお誘いいただいて、面白そうなのでちょっと遊びに行く感じで出てみることにしました。よいしょ、あんまりお品物ないんですけど、まあ面白いかなと思って、だから私あの2日間出てますので、よかったら遊びに来てください。4月ね、よいしょ、もうすぐもうすぐやね。でその時に私着物着て、でこの帯、この今ほどいてるやつで帯作ったのとお揃いのカバンでお店番したいなと思って、急遽これを作ることにしました。あの2万人ありがとうフェアキャンペーンの時にいただいたお題まだあるんですけどね、ヘアキャップと残り、あのヘアキャップ、ナイトキャップ、よいしょよいしょ、ビリバリバリバリ、かけ針あんまり使ってへん。私の使っているお道具結構質問多いので、動画のタイトルのところをピュッと押していただくと下にピロピロって出てきますので、そこに使っているもののリンク貼ってますので、よかったらご覧ください。いくよ。こういうゴミやな。よいしょ。名古屋帯の作り方を調べたんですけど、作り方自体は結構簡単なんですよ。接着芯、これね長いの買いました。接着芯貼ってひっくり返すって感じ。あれもう全部ミシンやっちゃうからね、手縫いでやってられへんからね。そんな帯の出来上がりサイズが 3m70×80 で、実際布地の量としては 5m 近くいるんですよ。そんなん運針縫いでけへんちゅうわけで私はミシンかけます。前々からあの一貫針の生徒さんに、先生帯作るの簡単よ、やってみたら先生だったらすぐできるわよって言っていただいてたんですよ。無理無理無理って言ってたんやけど、できそう、調べたら結構できそうです。いつも応援ありがとうございます。あ、気をつけよね、古いやつすぐビリっていくからね。やってもった。それであの帯芯入れてやろうかと思ったんですけど、めんどくさいのもあるし、生地が相当もろもろになってるので、今回は分厚めの接着芯貼って使います。そうしたら生地の補強にもなっていいかなと思いました。てな感じでほどいていきたいと思います。じゃあ後ほど。
ほどいて、今ほどいてもうこういう反物の状態、アイロンをかけてきました。で、肩のとこ空いてるので、ここを今から閉じていきたいと思います。あの、このまま接着芯貼って1枚の布として使いたいので、ちょっと千鳥がけで剥いでみようと思います。和裁の本で、おじゃしー、和裁の本見て知りました。で、糸通しはこの自動糸通し、これがないと通ります。ピュー、オッケー。これで千鳥がけして、ここの肩開いてるところ閉じていきます。おじゃしー。千鳥がけって知ってる？私も最近ここ1年ぐらいで覚えたんですけど、こうやってペケポンペケポンで閉じていくの。こうやって、で、こう上すくって、よいしょ、すくるでしょ。はい、そしたら今度下、ここすくる。で、バッテンバッテンでこう一応こう剥ぎ合わせるみたいな感じにしていくのよ。あの、ピコパコってなってるのはなごちゃんがおもちゃで遊んでる音、ワンワンって言ってるのはももちゃんが飯くれって言ってるとこ。はい、じゃあ用意しますね。10、15、16、こっちがお太鼓部分ね。切っちゃうよ。かわいいね、この柄ね。これがカット以上これがお太鼓と胴回りのところになります。毛の裏のとこカットしていきます。じゃあここ112やから56でカット。よいちゃん。はい、で、これがお太鼓側。はい、これが胴体側。はい、とこ、胴体側、胴体側。そしたらこれをミシンで縫い代2センチで剥いでいきます。それでは本日の最難関、接着芯を34センチ幅に切る、4メーターあるやつをね、切っていくよ。じゃあこれ4メーター切れるかなドキドキ。買ってきました、ローリングカッターでガツンと切ろうと思ったから、長尺のまま買ってきたよ。4メーター長いこれはすごい厚めの接着芯にしてみました。4メーター長いな。まずこれを半分に折って、それを半分に折る、3分の1ぐらいに折る。ちょっと椅子の上に乗ろうって。よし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 、道場。じゃあ行くよ。切れた。はい、切れました。そしたらこれを、あの、さっきのカットした布を剥いでアイロンで割って、で、それでこれをアイロンでくっつけていきたいと思います。頑張る大変、やることシンプルやねんけど。よし、なんかシンプルなはずやのにあんまりちゃちゃっと進まへん。いくぞ。じゃあ、あの、カットしましたんで2センチの縫い代で縫い合わせていきます。普段1センチなんですけど、なんで2センチかよくわからないけど、なんかいろいろ調べたら2センチって書いてあったから2センチでやってみたいと思います。相変わらずバチバリしい。お太鼓で柄反対なとあかんからね、それだけちゃんとやっとかへんと、ここがこうお太鼓になる。あ、いいんちゃう、いいんちゃう、いけてるいけてるいけてる。そしたらアイロンで割っていくよ。毎回言いますけど、こまめなアイロンは綺麗に仕上げるコツですからね。縫い代割ります。スチーム出して、で、これ縫い代割ったら今度接着芯貼っていきたいと思います。接着芯は長いのも貼るよ。じゃあ、さっき切った長い長い接着芯をここに貼ってきます。大きいアイロンなりで貼ってくるね。アイロンできたよ。ああ、できた。長い。5メーター近くあるからね。そうしたらいよいよミシンに塗っていくよ。今からお太鼓を作っていきます。お太鼓のところは図面の通り、ここから115センチ折り曲げます。分かれへんなるから、いつもの洗濯バサミ。中表に折り曲げますよ。115センチね。
こっちは胴体の方ね。長いね、とにかく長いね。牛のここ幅150センチかそれぐらいしかないから伸ばせられへん。中表に115センチに折ります。それが折れたら図面の通りここ両サイドを2センチ縫っていきます。こことここ両脇縫いますよ。これお腹の上乗っけとこうか。よいしょ。でこのマスキングは針先から2センチのところに貼ってあります。だからこれに沿わして縫っていくと2センチの縫い代でずっと縫えるっていう風に縫っていきます。でこれがここがお太鼓のところ今縫えました。そしたら次胴巻きのところ縫っと、ここ巻くとこね、縫っていきます。こうやって折ります。半分折って2センチの縫い代で縫っていくんやけど、最後のお太鼓の方は端っこまで縫わずに10センチ手前まで中に折るからね。可愛いのできると思うよ。できたら着物を着て巻いてみるね。お話長いので飛ばしちゃいます。ここまでお太鼓のとこまで折るんやけど、ここのお太鼓の手前10センチ手前、ここまで縫うの。ここは三角にするから縫わないでね。線引いとこ。ここ縫い止まり、ここまで縫いますよ。しっかり返し縫いしとこうね。それでこれも2センチの縫い代で縫うよ。ひっくり返すときに使うんで、後で切りやすいようにここに縫い付けときます。ここね、ちょっとこの辺に適当に縫い付けときます。はい、これきっと引っ張るんですよね、ひっくり返すときにね。これをこう挟み込んで、こっちのずっと向こうまで紐入れときます。でこれを2つに折って紐を縫わないようにして、ここ2センチの縫い代で縫っていくよ。手先長い、とにかく長い。そしたらまずお太鼓をひっくり返して、その次に手の方をひっくり返していく。このお太鼓のここなんですけど、ちょっと切ってあげるらしいっすよ。返すとモコモコになっちゃうんでしょうね。だからちょっとここを斜め45度切っちゃいます。あんまり切りすぎないようにね。でこっちも切っちゃいます。食べらわずに切ってるけど、失敗したらどうしようとか思うよね。帯初めて作るから。このお太鼓ちゃんをなんか着物が大好きになって、どんどんこう自分でまた好きになったら作りたくなって、どこまで深みにはまるんでしょうね。これひっくり返しますよ。ご自由方が痛いです。つまんだつまんだつまんだ、これでひっくり返す。すごい厚地の接着芯凍ってきたから、もうちょっと薄いやつでもいいかなと思ったの。半々帯とかの最近のすごい柔らかいじゃない。でもこの間も服の帯で帯芯触ったら結構硬かったんで、あのイメージが忘れあって、つい硬いのを買ってしまいました。よいしょ、よいしょ、よいしょ。で昨日は教室の日だったんですけど、生徒さんで、もう生徒さん何でも知ってる人がいるんですよ。あれ、これ割ってからひっくり返した方が良かった？絶対割ってからひっくり返した方がいいよね。割りますって何を割るかっていうと、ここミシン目割ります。そうでないと変になるよね。よいしょ。じゃあこれで、これはねスチームがよく出るのよ。ちいちゃいけど馬力ある。コットングランデで着物着て、
この帯締めていこうと思ったけど、ようよう考えたら設営せなあかん。着物で搬入つらいよね。こんな可愛い柄の着物は着られへんけど、帯だったらいいよね。アイロン台素手で触った。パチッ、間違ったです。保冷剤持ってきました。でも保冷剤持ったままやとアイロンできひん。左手でする。左手でアイロンはかけれません。冷やしながらやりましょう。今日なんかミス多いわ。今日だけじゃないけどね。私はミスが多いな。当てました。アイロン当てるって関西弁かな。当てる、パーマ当てる、かける、うん、yes。 はい、ひっくり返しましょう。じゃあお太鼓ひっくり返します。お太鼓、お太鼓、お太鼓、シンプルなんだけど、作り方も至ってシンプルなんだけど長い。よしよしよし、こうつまって、よいしょよいしょ。もう重枚じゃない、右手が力が入らへんから。よいしょ、頑張れ私。10月から痛い。いつに乗ったら治るでしょ。よいしょ。あの三角で切っといたから生地がゴワゴワしにくくて返しやすい。よし、反対側もキュマンで、でここクリッと、よし出た、出た。はい、来ました。じゃあここはアイロンかけて綺麗にしていきましょう。おもむろにとりあえず押さえて言うこと聞かす。ってこういうことやろうね。こうちょっとこう向こうが見える。当てていきましょう。お太鼓ひっくり返したので、今度手のここ、ここ手の時に先にここに紐縫い付けたでしょ。ここに出てます。これをちょっちょっとやってぐーっと引っ張ったらくるって変えるはずやから、やってみるね。やばいってこれ。荷造り用の紐やったらあかんかったかな。もっと麻紐とか買ったやつの方が良かったかな。チートもあるよ、手の。手のチートもあるよ。肩痛い。あ、ブチって言うたような気がする。Thank you.
私は最後まで全体にアイロン当てていこう。もうちょっとや、頑張るね。よし、やるぞ。手先のところを2センチぐらい折り込みます。そしたらここを手でかがっていきます。シンプルやねんけど長いのよね、縫うところが。できました。手縫えました。そしたら今度こっち10センチ縫い止まったでしょ。ここここ縫わなかった10センチのところをくくくっと縫って、で最後くるくるっと貫抜き止めします。で玉止めして、でこれができたら次三角のとこ作るよ。じゃあここまで貫抜き止めまでしました。そしたらこれを2つに折って、あ、これ型の縁取りがけしたとこまた補充でミシンかけときました。こっちお太鼓側ね、貫抜き止めあったところを止めて、待ち針でここのちょうど貫抜き止めあったあたりを止めます。お太鼓側ね、よいしょ、止めたらこれを折って裏返す。で、でちょうど三角で折れたらここを縫う。でこれを戻す。よいしょ。でアイロンをかけたら、あ、できた。カタカタ。できました。はい、こういう感じの名古屋帯ができました。作り方シンプルやのに長いから大変やった。すごい可愛かったので楽しかったです。めっちゃ可愛い。ちょっと元気やったら明日来てみるね。はい、できました。今回ちょっと失敗かも。接着芯硬すぎ。もっと柔らかい接着芯にすればよかった。もう結ぶん大変やし、畳んだらめっちゃかさばるし、帯が全然しなやかにならへん。もうちょっと反省、作り直そうかな。もう一本分帯のやつあるんでしょ。あ、でもそんなことせえへんかな。元気があったら作り直そうと思います。でもデザインはすごい可愛いと思う。見て、 こんな感じ。でもね、ちょっと歪んでるの許して。五十肩で手が上がれへん。まっすぐしたいんやけど思うように手が動きません。あとお揃いの布で、バーン、便利がま口で呉服でバッグやったのと同じデザインでカバン作ってみました。もうこれイメージしたら作らんことにはおられへん。でも作りたくなって一気に作っちゃいました。やっぱりこれ可愛いですよね。もうなんかバッグにしてちょうどいいぐらいの接着芯やったから、皆さんお作りになられるときはもう少し柔らかめの薄い接着芯使ってください。よろしくお願いします。なんかもうあんなこんなでバタバタ失敗ばっかりしてる私ですけれども、よかったらいいねとかチャンネル登録とかしていただけると嬉しいです。春やからちょっかグラスワークスちゃんの桜の帯留め使ってしまみました。バッグめっちゃ可愛いと思う。なんかコットグランデにこんな感じのカバン作っていこうかな。よかったら会いに来てください。それで4月から一貫針のリモート教室始めようと思ってます。詳しいこと決まりましたらコミュニティ欄や LINE なんかでお知らせさせていただきます。ご興味ある人はちょっと覗いてみてください。でも帯なんかみんな帯どうやろう、見てくれるかな、作り方どうでしょう。今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。皆様のご意見とっても参考になります。よかったらお気軽にコメントくださいませ。もういい加減に一貫針せなあかん、一貫針作家のリアンでした。バイバイ。